手を上げろ、マビス。動くなよ、どっちも。室外君、こらえろ、二人ともだ。室外君、俺は敵の顔も見てないし、声も聞いていません。だから、あなたにお伝えできることはこれっぽっちもありません。よろしい、ならば失態に相応の罰を受けてもらおうじゃないかね。驚いたな、てめえはいつの間によそのやつを裁けるほど偉くなったんだ、黒土。ザラキ、もうやめください兄様。ふう、やれやれ、物騒だな。それくらいにしといたらどうだい、朽木隊長。浮竹隊長、そうなったら悔しがるだろうな。恨みはない、だが平和のためには消すもやむなし。泣け、鈴虫。